だいま。うん、雨ひどかった。ん？ああ、ちょっと走ってきたから。うん、大丈夫だよ。私、冷えちゃったから、先にシャワー浴びるね。行ってきます。はあ、寒かった。台風でも来てるのかな。なんか息苦しいな。上がったよ。うん、温まってきた。ん？ああ、咳？雨のせいかな。少し息苦しいけど大丈夫だよ。うん、気にしないで。君もシャワー浴びたら？うん、いってらっしゃい。苦しい。少し横になろう。おかえり。ん？うん、なんか体だるくなっちゃって。熱？熱はないと思うけど。
うん、わかった。測ってみるね。なった。38度。熱あるみたい。え、氷買ってくる？待って、行かないで。そばにいて。ありがとう。君の優しい手で背中さすられると落ち着く。しばらくこのままでいて。